というわけで始まりました KA モータースポーツプロジェクトテレビジョンのお時間です。やってまいりました。またね、更新が遅れてしまいましたが大変申し訳ございません。今回もたくさん、企画をお持ちいたしましたので、今日はね、ゆっくりご覧いただければと思います。今日お持ちいたしましたのは、先日行われました KA モータースポーツプロジェクトつくばジムカーナ&ドリフト練習会の、模様をですねお届けしたいと思いますので、ぜひ皆さん楽しんでご覧いただければと思います。ではつくばドリフト&ジムカーナ練習会の映像です。どうぞ。はい、というわけで、始まりました KA モータースポーツプロジェクトのですね、つくばジムカーナということで、今日はね FC 持ってきました。壮行会開くのももちろんなんですけど、今日ちょっと僕ねドリフトやってみようかなと思いまして、デフの入ってない FC でね、どこまでできるか分かんないですけど、あとね一つ、なんか路面が濡れてるんですけれども、僕の走行会ね大体雨が降るっていうジンクスがありまして、昨日今日ね全然晴れるのかなとか思ってたら、夜来るとこう雪降ってんじゃねえかみたいな感じで、ちょっとまあ相変わらずね天候の運はないですけれども、今日参加してくれた皆様に楽しんで帰っていただければと思いますん で今日はその模様をねいっぱい撮って、皆さん走ってる姿とかね記録していきたいと思いますんで、皆さんぜひ楽しんでご覧いただければと思います。では、つくばジムカーナの映像をいってみましょう。どうぞ。Thank you.
てくれちゃってるね、もう期待してます。はい、というわけで、今ね、筑波の自由観覧が行われているんですけれども、今回ですね、スペシャルなゲストに来ていただきました、レーシングドライバーの小村俊樹さんです。よろしくお願いします。Kモータースポーツプロジェクトテレビをご覧の皆様、初めてですね、初めて登場していただいてそうですね、僕は初めてです。以前連絡をちょっといただきまして、はい、嬉しいことにですね、僕の、モータースポーツをもっともっと発信していきたいというところの、はい、思いとかのお話をさせていただいて、一緒にいろいろやらせていただければなと思いますので、はい、ぜひ皆さん、これからもよろしくお願いします。カートイベントとか、走行会とか、あと、ちょっと一緒にシミュレーターのイベントを企画したり、皆さんにより、ね、モータースポーツ、自分はフォーミュラーなので、そうですね、今日のね、このね、今日のドレッシュなんですけど、グリップのほうですよね、そのカートだったりっていうところで、皆さんとお会いする機会が、これからどんどん増えていくかなと、動画もね、一緒にコラボしてですね、ぜひぜひお願いします。その発展のために、ちょっと一つ頑張っていただこうかなと、はい、思っていますので、ありがとうございます。皆さんもね、ぜひご協力をお願いします。一緒にモータースポーツ楽しみましょう。はい、ジムカーナの途中の一コマでした。
MC 持つですね、ドリフト初挑戦ということで、聞こえてるかな、車載撮っていきたいと思います。もう正常円くらいしかできないですけどね。はい、というわけで、無事にジムカーナー終わりました。大きい事故もなくですね、皆さん無事に走りまして、自分もまあなんとなくドリフトっぽいこともまあできたので、まあ、しっかり作ればちゃんと走るんじゃないかなっていう感じな収穫でした。ぜひ、ね、これを、ご覧いただいて走行会走ってみたいよとかあれば、あの LINE なりしダイレクトツイッターのメッセージなどからお待ちしてますので、ぜひぜひご連絡をお待ちしております。というわけで、つくばのジムカーナの映像でした。ご視聴ありがとうございました。はい、いかがだったでしょうか。全部で何台だ、13台くらいかな、13台くらい参加していただきまして、無事に、終了することができました。ドリフト初心者の方であったり、レーシングドライバーの、ね、小村さんだったりですね、あのいろんな方に、ご協力をいただきまして、無事にイベントを終わることができました。参加していただいた皆さん、誠にありがとうございました。次の走行から3月の終わりですね、日光サーキット、まだ募集しております。はい、募集要項はこちらでございます。じゃあ、はい、こちらの募集要項になっております。3月29日、もう1ヶ月切ってます。木曜日ですね、木曜日、グリップとドリフトそれぞれ、上記の金額ですねで募集をいたしております。はい、まだまだ枠空いておりますので、ぜひぜひ、ふるってご参加いただければと思います。10分の7本を予定しております。はい、連絡先ですね、連絡先はこちら、LINE の LINE アットですね、アットマークから検索していただければ、出ますので、ぜひこのアット ENM0150M で検索していただければと思います。
はい、ということで、今週も、投稿が少し遅れましたが、無事に番組作り終えましたので、アップロードさせていただきました。はい、また次はね、3月の3週目の土曜日に、アップロードさせていただければと思いますので、皆さんぜひお楽しみにしていてください。では今週の KA モータースポーツプロジェクトテレビジョンはこの辺で失礼したいと思います。ではまた、次の機会にお会いいたしましょう。 See you next time!